なんと引き受けてくださるんですか。あなたのような優しい方には生まれて初めて会いましたよ。まだけに。うるせえ。この番人が賢者セニカやったってこと？え？え、自分ができんかったことを、なんか祖先に託したってこと？まあ、でもね、あの人らの時までも、遡ることはできんけど。我々が勇者の星だと思っていたものが、まさか邪神を封印したものだったとはな。あ、え、あれちっちゃく戻ったけど。ちっちゃくなったよ、また。二人とも、よくぞ勇者を導くという使命を果たしてくれたな。一時的？あれを見せるためだけにでかくなったん。え、ちゃんと戻してあげてよ。私たちにも見えていました。まさかセニカ様が、あのようなお姿になっていたなんて。あ、そっか、みんなが、ああ、あの時のってならんのは、あれ前の世界の話やけんか。そっかそっか、主人公しか覚えてないんやね、あの、あいつ。そうじゃ。邪神を倒す鍵を握る賢者セニカは、姿を変え、今もあの塔で生きておる。あれかな、純粋な気持ちを持った人間やったけん、なんかここで生かしておくかって感じになったんかな、万人として。不思議に思ってたんだが、あんたはなぜそんな昔のことを知っているんだ？では、わしの本当の姿を見せよう。これも本当の姿じゃないんや。何？知っとる人？誰やねんってならん？あんた！何？え？そう。わしはウラノス。伝説の勇者。老朽の仲間じゃ。え？何？え？悪いやつやったんじゃなかったん？正気に戻ったってこと？何？どういうこと？どういうこと？ちょっと訳がわからないんですが。なぜ？導いてくれよん？罪滅ぼし？老朽が邪神にとどめを刺そうとしたあの時、わしの頭の中に操られとったってことか。声がよぎった。老朽を殺せ。さすれば力をやろう。操られたわけでもないんかな。声が聞こえただけ？動いたんかな、勝手に体が。わしは己の心を奮い立たせ、還元に抗ったが、気づけば老朽を殺していた。まあでも自分の意志ってことか。邪神の力を吸い取り、悪に染まったわしはウルノーガとなったのじゃ。え、あなたがウルノーガ？だが、ウルノーガの中には善なる心がかすかに残っていてな。もう一人のわしが生まれたのじゃ。本体は死んどって、これは何？精神体ってこと？まあ現実の世界には出てきてないもんね。なんかみんなの心の中みたいなとこにしか出てこんもんね、預言者。ウルノーガが倒された今、最後の予言を与えよう。時の賢者は命の大樹の北にて勇者の訪れを待つ。神の民の力を借り、かの地を目指せ。時の賢者、え、要はセニカのことやろ？あの塔よね。勇者よ、どうか邪神を打ち果たし、この長き戦いに終止符を打ってくれ。あの塔って普通に入れたんやっけ？なんかせんといかんかったんやっけ？あ、消えた。これでもう預言者終わりってこと？行こうぜ。俺たちにとどまってる時間はねえ。まずは神の民に会いに行くとしよう。あ、先に会っとかんといかんのやね。ベロニカとセーニアは連携技クロスマダンテが使えるようになった。はあ、なんかもうなんかね、すごく悲しいお話だったな。
で、ちょっとしんみりしてるとこあれやけど、ちょっとずっと気になっとったよっち村に行くわ。いや、今回さ、二つも、なんか場所変わった？あれ？海岸じゃなくなっとんやけど。何？なんで移動したの？なんかしれっと移動してるけど。勇者様、よっち村に行きたいっちか？じゃあ、わしの力で、早速レッツゴーだっち。あれか、あれは、胎児が落ちた後の世界か。なるほどね。こっちの世界では、まだ出会ってなかったっけ？よーし。ってことで、今回はね、あれよね。二つゲットして、とりあえず、どこやった？どこやった？立夏の宿屋じゃない方に行こうかと思ったんやけど、幻の大、あ、これこれこれ、幻の大地の祭壇、天魔の塔、行きます。なんか独特の音楽が流れよるな。ここには伝説の天魔が祀られてんだ。とは言っても、今この塔にいるのは空っぽの抜け殻だけだがな。天魔はな、とある理由で心と肉体がバラバラになっちまったのさ。天魔の心が戻ってくれば、きっと元の姿に戻れるはずなんだ。その日をみんなずっと待ってんだよ。なんかめちゃくちゃ普通に話しかけてきた。馬が。天魔はね、悪い奴のせいで本当の自分を見失っちゃってるんだって。本当の自分ってなんだろう？僕にも本当の自分がいるのかな？僕馬だからわかんないや。ああ、ダメだ。心までも馬になってはいけない。あれは多分、ちっちゃい男の子なんやろうね。くそ。もうあとこいつだけかな。ひひーん、困った困った。どうしたらいいんだろう。あ、あなたはもしや旅の方？突然で申し訳ないんですが、この馬の話を聞いてくださいませんか？ここは天魔の塔と呼ばれる場所。伝説の天魔の塔が祀られている神聖な塔です。塔は馬が大好きなおじいさんが管理していて、私はそのおじいさんの飼い馬でしてね。え、飼われてるの？実はそのおじいさんが、ずいぶん前に天魔の塔に登っていったっきり、全然帰ってこないのです。塔の最上階にある天魔の像は、本当の自分を目の前にしたとき、真の姿を取り戻すと言われていますが。ふん。もしや天魔の像に何か起きて、おじいさんはそれに巻き込まれたのではと、心配で仕方がないのです。どうかお願いします。塔の最上階にいるおじいさんの様子を、見てきてくれないでしょうか。ほう、いいよいいよ。なんと引き受けてくださるんですか？あなたのような優しい方には生まれて初めて会いましたよ。馬だけに。うるせえ。おじいさんはこの塔の最上階にある天魔の像を磨きに行くと言っていましたが、それきり戻ってこないのです。いつから？きっと天魔の像のある最上階に行けば何が起きているかわかると思います。おじいさんの様子を見てきてください。私はここでおじいさんの帰りを待っています。それではよろしくお願いします。クエスト、天魔の塔の魔物を引き受けました。入っていいのね。ふんふん、オッケーオッケー。最上階。もうなんか床に罠だらけなんですけど、やだわ。あ、てかあれか。あれか。魔物、うろつきよったら出てくるパターンね。そっかそっかそっか。嫌なんよね、この、どこに魔物がおるかわからん感じ。最近やったらもうね、圧倒的にシンボルエンカウントやん。もう、どんどん上目、全然あれ階段ないな。ってことは違うのか。あっちの方向ではないということか。なんか右側に扉があったけん、そっち行く？ほら、そこの扉。うん、このね、壺割っていくの好きなんよね。てか、今のさ、3D の感じよりも、こっちの方がね、なんか一個一個すべて調べていこうっていう気になるよね。俺たちがいる世界とは別の世界を救ってくれって頼まれた時は、うさんくせえ話だと思ったが、こうしていざ、訪れてみると、なんか冒険してるって感じでワクワクしてくるな。あー、見て見てこれ。ベロニカとセーニャ、ちゃんと服装変わっとる、かわいい。
ドット絵になってもやっぱ可愛いな。ちゃんと表現されとるね。え、で、どこなんマジ。え、どこ？この上行ける？あ、行けたわ。わかりづれえ。マジでわかりづれえ。で、ここの宝箱、魔力の種。もうなんか床の罠をどうにかしていただきたいんだが。こっちは何もない。この何もない場所やだな。ああ。で、あそこはなんか下に飛び降りれる感じかな。こっちも。世界中の歯。もうそろそろ、こっちもなんかいけるな。こういうの気になるよね。どこ？これは。全くわからん場所に出てきたんですけど。これ、あれよね。さっきのとこに出たよね。ってことは、あそこの階段もそうってことか。そこの扉は？ここ、ここ、ここの扉が気になっとった。なんもないやないかーい。ってことは、この4つどこ行っても多分一緒やろ。え？でも下は違うか？宝箱がいっぱいある。いけんけど。横から飛び降りるんかな？え、飛び降りる場所なかった。あれ？違う場所やな。ここから来たんやっけ？じゃあここまっすぐ行けばいい？え、これさっきと違う場所？一緒じゃね？一緒よね、これ。ですよね、一緒ですよね。うん。こっちは？で、こっち。あ、これ登っていきよるけん。これやね。これ、なんか落ちるパターンやないん？やだ、そういうなんか慎重にいかんという関係。なんかさ、たまにこう、で、あそこの宝箱も取りたいんすよ。いや、いつもさ、欲張る剣落ちたりするんやけど。しかもミミックやし。マジで？やめてよ。倒せ倒せ。ミミック何気に強いんよね。強いっていうか、あれか、体力が多いんよね。よしよし。最終的にヒップアタックでやられるやつ。んで、あそこから来たんやろ？ってことはこっちはもうないけん。扉があったっけ？これこれ。ん？これ以上進めねえな。あっちにはあっちに出れんよね。ん？違う。上に行けるんか。普通に行けるわ、行けるわ。全然行けるわ。多分こっから降りれるやろ？よしよし。もうこれまっすぐ一番上まで行けるんやない？よしよし。あ、もう行けそう。おったおったおった。え、これ出てくるときダメージ受けるよ、おじいちゃん。え、どうした？何？おじいさんと天魔の像が光に包まれている。おじいさんの様子がおかしい。ぐぬー、もうダメじゃ。このままではわしと天魔の像が合体してしまう。なぜ天魔の心を持たぬわしが天魔の像と合体を。ああ！うまはー！戦うの？ペガサス爺さんがある。ペガサス爺さん、ちょっと、ネーミングセンス。そのまんますぎて。え、でもさ、これさ、ペガサスって言うけど、これ鳥じゃね？馬じゃないよね、これ。大丈夫？ペガサス爺さん。めちゃくちゃ弱いやん。ただ体力がある。めちゃくちゃ体力がある。はい、倒したー。よしよし。ちゃんと分離できる？あ、できとるできとる。はぁ、危なかった。
お前さんが来てくれなかったら、わしはあのまま魔物になっておった。天魔の像を磨きに来たら、いきなり像が邪悪な光に包まれてな。わしと強引に合体しようとしてきたのじゃ。天魔の像は天魔の心を持つ馬と合体し、真の姿を取り戻すと言われておる。一体なぜ見境なく合体を。とにかくここは危険じゃ。一刻も早くこの像から離れよう。あ、馬が来た。おじいさん、もう待ちきれなくて来ちゃいました。馬だけに。それ無理やりすぎん？別れとるけん言葉。あ、お前はわしの飼い馬。ダメじゃ、こっちに来ちゃいかん。喋ることは知ってって飼ってるんだな。あー、ちょっと繰り返すな。合体するよ。ヒヒヒーン。おい、繰り返すなよ。ペガサスもどき。これも失敗やないか、もどきって。じいさんよりはマシかもしれんけど。この場所におったあと2匹の馬が関係ある？え、なになになに？あ、連携か。火炎払い。普通にポチポチしよったらなんか、連携をしとった。ペガサスじいさんよりは強いんやろうな。ふふ。ね。でもなんか同じぐらいな気がするな。あんたが助けてくれたおかげで、わしも馬も魔物にならずに済んだ。本当にありがとうよ。天魔の像から邪悪な気配が消えた。これでもう二度と天魔の像が見境なく合体することはないじゃろう。マジで？なんで一回分余力残しとったん？しかしこんなことが起きるとはの。天魔の像を操っていた邪悪な力は一体何だったんじゃろうか。とにかくあんたには何度お礼を言っても足りんわい。どうもありがとうよ。おじいさんだけでなく、私まで助けていただいてありがとうございました。先に塔の入り口に戻っていますので、そこでお礼の品をお渡しします。必ずや立ち寄ってくださいね。なんで君たちはダメージを受けないんだい？おじいさんと馬を助けた。塔の入り口まで戻って馬からお礼の品をもらいに行こう。ちょっと気になる。アユナは天魔の像を調べた。天魔の像におかしな様子はない。静かに心の持ち主の帰りを待っているようだ。うん、よかったよかった。ジョリレミトで出たい。じいさんがいなくなったら俺たち飯がもらえなくなるからな。助けてくれてありがとうよ。いえいえ。みんなもうすっかり馬としての生活に慣れたんだね。僕もいつの日か天魔みたいに大空を羽ばたきたいんだ。だからたくさんご飯食べてるの。そうすれば背中から翼が生えてくるかもっておじいさんが言ってたもんね。あー、生えてくるの楽しみだな。もうすっかりみんな馬なんだな。旅の方、おじいさんを助けていただきありがとうございました。おじいさんだけでなく、私まで天魔と合体しそうになった時は本当参っちゃいましたよ、馬だけに。うまくないって。ささやかですがお礼の品を用意しました。どうかこれを受け取ってください。アユナは豪傑の腕を手に入れた。これで天魔の像も見境なく合体することもなくなり、本当の自分だけ受け入れることでしょう。天魔が元の姿に戻るまで、私たちもこの塔で見守っていくつもりです。本当にありがとうございました。いえいえ。クエスト、天魔の塔の魔物をクリアしました。よかった。ちゃんとクリアできるやつやったね。わしは馬が好きでの、この天魔の塔も馬のための塔じゃから、こうして管理しているんじゃよ。ね、毒の沼地どうにかしてくれん？馬も自由自在に走り回れんやろ、こんな状態。埋め立てるとかなんとかできんの？え、どうして馬なのにこんなにペラペラ話せるのかって？すみません。それは秘密なんですよ。なんで話せるかについては言うまい。馬だけに。ふふふ。ふふふじゃねえよ。え、元人間なんでしょ？あの入り口の人が言おったけど、多分おじさん。ふぅ。ってことであれだね。次回は、立夏の宿や、やろう。まあ、どのタイミングで行くかはわからんけど。行こうと思う。ほい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。
最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことで、よっちの合言葉ももうだいぶ集まってきたんかな。でもさっきの初めて行くやつやったしね。まだまだいっぱいあるんかな。ハテナ結構あったな。あと3つぐらいあそこあったよね。同じ冒険の書で。まあね、やり込みとして集中的に探すことはせんけん、たまたま見つけたら、また行きたいと思います。